皆さん、こんにちは。共演者キラーという言葉をご存知ですか？共演者キラーとは俳優やタレントで、共演者と恋の噂になることが多い人のことを指すそうです。名誉なのか不名誉なのか、ちょっと微妙な称号ではありますが、業界でそう呼ばれている芸能人には、どんな人がいるのでしょうか？そこで今回は、共演者キラーだと思われる芸能人について、紹介していきます。一人目、高岡早紀さん。何とも言えないナチュラルな色気で、魔性の女という言葉がぴったりの高岡早紀さん。過去には松尾鈴木さんや堤真一さんなど大物芸能人と噂されていますが、少年で共演した16歳下の松坂桃李さんとも熱愛報道がありました。男女問わず壁がなくスキンシップを取られるそうですが、あんな美女に触られたら女子でもドキドキしてしまいそうですよね。2人目、戸田恵梨香。映画デスノートで共演した松山ケンイチさんや、交通事故を起こしたことをきっかけに交際が報じられてしまった成田凌さんなど、旬の俳優さんと噂になっているようですね。30歳にしてすでに大物女優の貫禄すら漂う戸田恵梨香さん。人としても魅力的だからこそ、ここまで表になるのかもしれませんね。3人目、佐藤健。朝の連続ドラマ小説半分青い、 NHK や義母と娘のブルース、 TBSK などのドラマで好演を見せる佐藤健さん。共演者キラーとして有名です。彼はこれまでに広末涼子さんや森谷環奈さん、吉岡里帆さんといった絶世の美女との熱愛が取り沙汰されてきました。中でもインパクトが強かったのが前田敦子さんとの報道です。12年に週刊文春、文藝春秋は泥酔した前田を抱える佐藤の写真を掲載しました。抱えられた前田は体がくの字に曲がり、スカートがめくれてお尻丸出しの状態でした。この写真が拡散されると、ネット上からは佐藤健がめんどくさそうに運んでる風にしか見えない、これただの運搬じゃんといった声が多く上がりました。この運搬は現在も佐藤健さんと前田敦子さんの代名詞として語り継がれています。4人目、吉高由里子。 CM やドラマなどで大活躍中の女優吉高由里子さんは、これまでにドラマや映画で共演した玉木宏さんや生田斗真さんと交際報道がありました。またフランプールの仁川元気さんやラッドウィンプスの野田洋次郎さんなど、ミュージシャンとも付き合ってきたと言われています。そうそうたるイケメンを落としてきた吉高さんですが、一番有名なのは関ジャニ∞の大倉忠義さんとの交際かもしれません。2人の交際がスクープされたのは16年7月のことで、バリ旅行や自宅通いなどがキャッチされラブラブだと思われていました。しかし今月12日に女性セブン小学館が、2人は年明けに破局していたと報道しました。ゴールインできなかった吉高さんに、SNS などからは、名古屋で女連れ込んで十分で行くような男とは別れて正解だと思うよ、などの声が上がっていました。5人目、二宮和也。ジャニーズ一の人気グループ嵐に所属している二宮和也さんも共演者キラーだと言われています。ゲーム好きでインドアな印象のある二宮さんですが、これまでに佐々木希さんや長澤まさみさんなど、誰もが羨む美女と交際してきたようです。今年4月期に放送されたドラマ「ブラックペアン」TBSK で、二宮さんは元フジテレビアナウンサーの加藤綾子さんと共演しました。二宮さんは元フリーアナウンサー伊藤綾子さんと結婚されており、アナウンサーと綾子という共通点が話題になりました。加藤さんのファンは二宮に食われないかを心配していたが、今のところ浮気の報道は出ていないので安心ですね。6人目、石原さとみ。女性がなりたい顔ナンバー1に選ばれるなど、誰もが憧れる石原さとみさん。噂になった相手は NHK 大河ドラマ「義経」で共演した滝沢秀明さん。その後2人は舞台鑑賞デートや焼肉デートが写真週刊誌によって報じられました。また15年には月9ドラマ5/9「私に恋したお坊さん」で共演した山下智久さんとも交際の噂がありました。
二人は結婚棒読みと言われていたが、結局破局してしまったようです。ディアシスターで共演したエグザイルの岩田貴則さんや、ドラマで共演した小栗旬さんなど、そうそうたる顔ぶれです。女子力のゴンゲのような彼女ですから、モテてしまうのもしょうがない気もしますね。7人目、広瀬すず。7月1日には文春オンラインで俳優の山崎賢人との熱愛を報じられました。広瀬が24歳の誕生日を迎えた6月19日未明から、山崎が同日午後、東京ドームで行われた格闘技イベントで那須川天心 vs 穂高を仲良く観戦。その後再び広瀬宅へ。意外にも年下の広瀬が山崎をリードしているそうですとテレビ局関係者は語っています。2016年9月公開の映画「4月は君の嘘」での共演が交際の発端になったといいます。デビュー当初はジャニーズジュニアキラーと言われたり、2017年には俳優の成田凌さんと熱愛が報じられました。広瀬さんと噂になった相手はほとんどが同業者のイケメン俳優です。成田凌さんの後は2019年 NHK 連続テレビ小説夏空に主演した際に共演した中川大志さんとも関係を噂されました。まさしく共演者キラーです。8人目、本田翼。最近は YouTuber としても活躍する女優の本田翼さんが、交際していた年下の研修医と破局していたことを女性自身電子版で報じられました。知人の紹介で知り合ったというお相手は身長185センチ超えのイケメン、英語と中国語を操るバイリンガルで、実家は食料品などの貿易会社を経営するという超ハイスペック男子です。本田は30歳までに結婚をしたいと考えていましたが、お互い多忙すぎて会う時間が取れずに破局したそうですとスポーツ紙記者は語っています。本田さんの落ち込みは相当なものらしく、ファンからはバッサ大丈夫かなと心配の声も上がっていましたが、関係者からは意外なほど同情の声が聞こえてなかったようです。その理由はあまりにも華麗な本田の男性遍歴にあるようで、ジャニーズの人気グループ平成ジャンプの八乙女光さんと今から10年以上前、ディズニーランドでイチャつく姿が目撃されており、清純派に見られがちな本田さんですが、男性関係は派手と言われています。モデルの元彼に密着したプリクラが流出や、違う元彼とは路中を報じられたり、これまで10人以上と噂になっているとのことです。2016年3月にはジュノンボーイ出身の俳優三浦翔平さんとの交際をスクープされました。本田のマンションに三浦が足しげく通っていると報じられたのですが、その後すぐに破局してしまった。三浦もオファーが絶えない人気者ですから、周囲から時期尚早とみなされたのでしょう。本田は破局後に半同棲していたマンションから引っ越しましたと芸能記者は語っています。いかがでしたか？今回は共演者キラーだと思われる芸能人について紹介していきました。納得のモテ俳優さんたちがご紹介する結果になりましたが、よくよく考えてみれば、ドラマが1クール終わるたびに恋人が変わるというのも事務所含めいろいろ大変そうですよね。ともあれ外見が綺麗で人としても魅力的、そんな人と長い時間恋人役を演じていたら現実との境がわからなくなってしまうのも仕方がないかもですね。モテるのも魅力のうちですから、女優さんにとっては有名税みたいなものかもしれないです。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。